子料理。こんな始めう。ここどこ？嘘でしょ。でここどこ？日本である意味一番いい有名なお寺ぞ。何寺？本能寺。1582年織田信長が死んだとされている場所ですよ。今これが新しく建てられたの？そうですね。実際のところはもっと違う場所、ちょっと離れたところになんですけど、再建したのがこれですね。当時の建物を再建してっていうのが こちらの建物でございます。違うな。何が？本能寺ってこんなちっちゃくなかったけど。3階建てぐらいの大きさやと思った。はい、カメラ持って。お先生する。えらい。俺の分まで願っといて。ダメだ、5円玉1枚しかないわ。せめて50円ですよ。50円になったらあなたの方にほいって渡すことになるでしょ。飛びつくわ俺が。一休です。鳴らしすぎだわ。要はからからたくさんご利益あるようになるそうでしょ。手は合わせんと。お前流儀も何も知らねえんだな。知らないよ。だってこんなところ来たことないもん。そう。再生しとるのは初めて見たぐらいな感じ。本当にね。なあ。戦利品をゲットしました。戦利品かな。あ？これが本能寺なの？本能寺。ここじゃないのは、うん。そうなんですけれども、なんか見えますここから。全然見えない。ここじゃない。なんか取ってつけたようなとこ。うん。まあ完全なるレプリカですよ。場所も何もかもが。何もまつわれてないんですけど大丈夫なんですかここ。別にまつるとこちゃうからな。空洞なんですけど家の中が。本当に本能寺っていう名前で、はい、の本能寺さんのお宅って感じ。ああ、まあただの観光スポットですか。そう。ここに来たってすげえ無駄。全然違う。なんもない。何が待ってたの？まあぶっちゃけここで何か見れるとも正直俺自身も思ってなくてですね。で、本当に本能寺があった場所。うん、今老人ホームが建ってるんですよ。行きます。本当になんか今この目の前にあるの石、うん、の石碑がある1個あるだけ。ここにはなる。そっちに行きます。遠い。ちょこっと何のぐらい調べるか。ちょっと待って。何も祀ってねえんだけどな。これ何も感じるんだけどな。 2.4 キロ8分。まあいいんじゃない。歩きますかね。いいよ。違う。そっち行っちゃダメ。だってこっちの方が近いもん。マジか。何？どうした？ここでいいじゃん。パス寿司。ここがそうですわ。背景悪いな。
どうです、ここは何か見えます？本能寺の高さと同じくらい。あ、なんて建物の昔と同じくらいの高さ今のこのこれが、この辺まであったんじゃない、このラインでそのお城がある感じ。ちょっと入れてな。だけど俺ここで死んでないと思うんだけどな。俺だけなのかな、そうやって見えるの。だからこの辺から半径100メートルまで頑張って広げてもらって見るしかないって無茶ぶりなんだよな。黒い3人がおるんやて、強引に連れ出したっていう。それは連行じゃなくて、なんていうの、救助なの、助ける仲間なの。で、一人が犠牲になった。黒い格好っていう時点で、まあお付きの人なんだろうけど。だからここで誰やった、織田信長ね、うん、織田信長か。ここで俺死んだって言うんだけどな。この人が大きな負荷で、大きな火傷、大きな負荷では火傷はしてるけどさ、うん、ここでは助かってる。だから歴史を変えとるというように言われるとおかしいと言われるいいんです、信じるか信じないかはあなた次第って言われたから、うん、二人で担いでるもん。ほぼ半分死んでるよ、ね、うんうんうん、うん、それは火傷だけなの、怪我は違う、血とかが出してる。怪我してないやろ、うん、そのまま焼かれとるはずやで。だけどな、忍びなんだろうかな。まああの時代にもいるはいるな。忍びなのか知らんけど、何、あの河原を渡って開けて、うん、こんなとこで死んでは鳴りませんとか、どうたらこうたらって触らさせんようにしてたけど、強引にして、一人は身代わりに座って死んだとこしか見えんなけどな、俺も。これがどきか俺もわからん。俺が見えるんだ、そこだって俺が歴史語ったって知らないじゃん。あなたのその霊感の見える範囲で何が見えるかっていうさ、そこまでが見えるだけ。うん、そっからの跡が見えないのか。まあどっかに逃げ延びたかで、でも助からんかったんかな、その火傷で、うん、もうそれでも治療してもそこでは死んでないっていうのは。うん、やっぱここへ来てそう感じたな。あ、うん、別にここで殺されたんじゃなく、一回脱出はしているけど、うん、やけどで亡くなった。まあ首が出てない時点でね、ここで死んでるかどうかは定かではないのでね。え、焼け跡から何も出てないはず。うん、死んでないもん、絶対死んでないもん今本当に現地来て本当にそう思った、思い出はもう。うん、黒い3人以上以外は何も見えない。さっきのところは、あのお寺が本当に建ってたところ、あの、うん、建て直したあっちは何もないって言ったわけじゃないですか。何も感じるもん、こっちすげえ感じるもん。あ、こっちはちゃんと感じるんだ。感じる、やっぱここだここだっていう。ああ、うん、向こうは本当ただのなんか建物って感じする。それはあなたが霊感で見えているだけです。なんか別になんか悪いものがいるとかそういうのではないよね、うん、ただ歴史を覗けって言ったら覗いてるだけ。うんうん、うん、まあでもなえ、俺間違って変なこと言っとるかな。知らん、信長の死亡説に、だから動詞の中に関しては資料も何もないから誰も答え、あの間違ってるかどうかそれは分かりませんわ。一
応そんなに迷ったものがモヤモヤが消えたでもういいよ、興味ない、うん、あなた的にはもう、決着がついた、うん、誰が何と言おうとここでは死んでない、それだけ言うということです、ということです。それでさ、すげえ問題になった俺どうなるあなたの意見気に食わないんだったら学者さんに聞けばって言うだけだけど、ぶっちゃけた話拡散されちゃう炎上するぞさ、あの一個人の言った意見を、まあ、全部鵜呑みにしてたらさ、歴史は紐解けないし何より答えのない数学問いとんのにさ、これが答えだっていう意見一つ一つ聞いとったらしゃあなくない。まあな、そうしよう。